皆さんお久しぶりです。カナダ在住のちゃこです。約2ヶ月ぶりでほんとすいません。私ですね、年末にちょっと手術しまして、術後ずっと具悪くてね、入院退院また入院して極めつけコロナにかかってしまって、トータルで1ヶ月間ぐらいもうほんと死んでたの。で、2023年復活第1話、皆さんに金運をお分けしたいと思い、今日はうんこの話。言ってる人もいると思うんだけど、夢でうんこ出てきたら金運アップのメッセージ含まれてるんだよ。もちろん内容にもよるんだろうけど、ということで私のこのエピソードを見て夢を見てると思い、金運を上げていこう。カナダに来てすぐ3人のおじちゃんたちとシェアしてたアパートなんだけど、6ヶ月後に同じアパート内で違うユニットに引っ越した時があったのね。その時もやっぱり3人の男性とシェアだったんだけどね、その時は比較的若いお兄さんたちで1人が友達のロキだったの。ある朝私が便も用して入ろうとしたら、ルームメイトのジョージがシャワー浴びてたの。彼さ、いっつもみんなが使う朝でさえ入ったら1時間出てこないのよ。もちろん鍵してね。日本と違ってカナダのほとんどはトイレとシャワーの浴びるところが一緒なの。さあ、友達のロキが何回もジョージに、夜だったら構わないけど朝はみんな使うから15分ぐらいに切り上げてって言っても全く無視。で、その日の朝、私が中に入ってるジョージに向かってトイレのドアをで叩いてさ、ジョージ、please come out. I wanna use the bathroom. 早く出てきてって大声で何度叫んでも無視でさ、中ではシャワーの音も聞こえてなくてね、お風呂に入ってんのかなんか返事もしてくれないの。同じアパート内の違う階に友達が住んでいて、そこを借りようとしたら、いつも開いてるはずのドアがその時に限って鍵かかってんだよね。自分のところに戻ってきてジョージに再度叫んでもやっぱり返事なし。しまいには友達のロッキーが部屋から出てきてジョージに訴えたけれども、それでも無理。で、ロッキーがパジャマ姿の私に早く着替えて近所のドーナツ屋のトイレに行けって言うの。僕も一緒に行ってあげるよって言って、彼はさっさと着替えてさ、私に早くって言うのよ。でも私はもうちょっと限界で、着替えて外に出てドーナツ屋に行くまで間に合わないと思ったわけ。もうどうしていいかわからなくて、自分のアパートの廊下を行ったり来たりして、もうジョージ早くジョージ早くってそればっかり繰り返してたの。でも無理って思った私、自分の部屋に戻って一番先に目に入ったのがなんと洗面器。顔洗い用の洗面器。もうここにするしかないって脳裏に走ったのよ。近所のドーナツ屋には絶対間に合わないって。で、部屋に鍵かけて、スーパーのビニール袋20にも30にもして、いざ世の中の女性で洗面器にうんこしたのなんて絶対私だけでしょ。ロキといえば、急に私が部屋に入って静かになったからどうしたのかと思ったんだろうね。私の部屋のドア叩いてさ、チャコ大丈夫か、どうしたんだ、何が起こったんだ、 Are you okay? What's happening? って私は彼に I'm okay, leave me alone とにかく大丈夫ほっといてって言ったんだけどね、この状況をどうやってロッキーに説明しようかと考えてて、で彼があまりにも心配するからさ、もうビニール袋入ってるの40にきつくこうやって閉めて、とりあえずドアを開けたのよ。彼は私の顔見るなり Are you okay? 大丈夫って言ったんだけれど、説明するまでもなく匂いがプーンとしたんだろうね。ロッキーにしたらさ、日本から来た女の子がまさかと思うでしょ。で、Are you serious? って言った後、お腹抱えながら涙流してしばらく床に転がって大笑いしてさ、ドン引きしたんだろうが、笑ってくれたからよかったということで、それから私のあだ名はうんこちゃんになり、一瞬、あれ？私の名前はうんこ？チャコじゃなくてうんこ？って思うぐらい、人の顔見てうんこちゃんって連発よ。彼の親友の誕生日パーティーに一緒にいた時、ロキが、ねえ、チャコ、うんこの話してあげなよって笑いながら言うのよ。恥ずかしくて言えないって、ノーって断ってたのに、数時間後酔っ払って結局話してしまった私。それが予想外に受けてしまい、以来私の話のネタになってしまったわけ。
こんな下品な話をシェアする私もイカれてるのは分かってるんだけど、人間本当に切羽詰まったら普通では考えられない行動に出るんだってことをみんなに伝えたかったの。食事中にこのエピソードを聞いてる方、大変失礼いたしました。皆さんの金運が上がることを祈ります。それでは次回に続きます。